富士市に完成した富士川狩金橋は、県が2002年度から整備を進めてきたもので、今日は関係者が橋の開通を祝いました。橋の名前は江戸時代に富士川に作られた堤防、狩金堤にちなんだもので、公募で選ばれました。長さ742メートル、片側1車線の橋の開通により、朝夕を中心とした交通渋滞の緩和が期待されます。